皆さんこんにちは。今日もご覧いただきましてありがとうございます。で、今日は前回の引き続きで、私がどのようにしてミミズコンポストに餌揚げというか生ゴミを投入しているかを紹介していきたいなと思っております。マレーシアにいた時にぼかしコンポストという生ゴミの処理方法も行ってた経験があるんですけど、ぼかしコンポストとミミズを比較すると、ぼかしコンポストの方が若干何でもかんでもぶち込めるっていう感じの意見、私の意見ですね。ぼかしの時は確か乳製品以外は全部何でもかんでも結構ちっちゃく切り刻んで突っ込んでたのですけど、ミミズになってからはやっぱり生き物で大切に扱っているので、ちょっとケアをしながら行ってます。なのでミミズたちがあんまり好きではない玉ねぎだったり、あとはニンニク、あとはシトラス系のオレンジとかレモンとか、そういった果物もなるべく入れないようにして、あとは肉とか魚とかもなるべく入れないようにしてます。あんまり好きじゃないみたいですね。この間エビの殻を刻んで入れたんですけど、それは一応大丈夫そうですね。特にミミズの数も減ってないし、特に問題は見えてないので、おそらく、少しずつなら多分入れて大丈夫なのかなというか、ちょっとずつ慣らしてあげていくのも大切なのかなと思います。なので本当になんかペットみたいで、それぞれの家庭によって食べるものも違うし、イコール与えるものも違ってくるので、ミミズの性質もやっぱちょっと変わってくるみたいなんですね。はい、うちは基本的にバナナがメインです。バナナがすごく多いのと、あとは、バナナ野菜ですね。はい、とにかくちょっと見せていきたいと思います。今回の動画も野菜の切りくずだったりとか、腐ってはないんですけど、ちょっと色が変わりかけてもない、変わってしまったバナナとか出てくるので、あんまり綺麗な動画ではないです。ということで気になる方はサクッと飛ばしちゃってください。普段料理するときは野菜の切りくずなんかをこういった容器に入れて保存します。で、容器は何でもいいです。これは確かヨーグルトかなんかの、空き容器だと思うんですけど、でこれで冷蔵庫の中で保管して、私たちは2人暮らしになるので、だいたいどれくらいですかね、5日くらいでこの容器がパンパンになりますので、私たちはだいたい1週間に1回ペースでミミズに餌を与えています。でこれを、私は、ブレンダーで細かくなんかスムージー状にして与えています。なんかこういう細かいのはもうすでに戻しちゃいます。初めにね、切り刻んで容器に入れとけばもっと楽なんですけど、なんだこりゃ、キノコなんですけど、ちょっと忙しい時なんかはサボっちゃうので、今から大きいのだけ切り刻んで、その後ブレンダーにかけていきます。私のパートナーはミミズを甘やかすなと、そのままぶち込めと日々言っておりますが、やっぱり細かい方がミミズが食べやすいと思うので、私はちょっと手間をかけてあげてます。大事、こういうバナナとか果物についてるこういうの絶対取ってあげてください。どっかに破片があるはず。あった。ほら、これドール、これ絶対外してあげてください。こういうマンゴーとかの硬い皮は大変なんですけど、
ある程度で大丈夫かと思います。 OK。 やっぱりバナナが大半を占めてます。今回はちょっと玉ねぎも入ってますけど、ちょっとなので多分大丈夫でしょう。ちょっとグロテスクな映像になってしまってごめんなさい。ブレンダーが済みましたので、かなりスムージーのような状態になってます。ちょっとあんま見せるもんじゃないかと思うんですけど、はい、なのでこれを投入していきたいと思います。さあ開けてみます。特に何も変わってなさそうですね。では投入していきます。よいしょっと。この瞬間がいつも実は怖かったりするんですね。なんか出てきたらどうしようとか思いながらいつも開けてます。特に変わりなさそうですね。前のご飯が箱的にはこれくらいのサイズになるんですけど、これも個人の好みだと思うんですけど、私はなぜか半々ずつ入れてます。私の彼は気にするなとそのままぶち込めと言ってますけれども、一応なんとなく半々にするので、今回はここで、次は来週はこっち側に餌を与えようかなと思ってます。の方がなんかあんま混ざらなくて分解が早いかなっていう気がしてます。投入するときはもうそのままぶち込みます。いやーごめんなさい、グロテスクですよね。すみません。はい、こんな感じでスムージーを入れて、ちょっとなんとなく鳴らしてあげて、こんな感じですね。で、絶対に匂いを外に漏らしたくないので、こうやって新聞紙をまた埋めます。で今日は卵の殻もあるので、はい、じゃあ卵やります。もう一回開けます。卵の殻そんなに合わない。こんだけあるので、ある程度崩しながら適当にたまにブレンダーに混ぜて一緒に小さく砕いちゃう時もあるんですけど、今日はちょっと忘れちゃったので手で。この卵の殻パック、これも入れちゃいます。でちゃんと全部剥がします。でしっかりシール部分が残ってないかチェックします。ちょっとここ怪しいので削ります。よいしょ。大丈夫そう。で実際に入れるときはちょっとこの紙パックが分厚めになるので、少し薄くして手で引き裂いてあげてから入れるようにしてます。で残りのこれは、残念ながらゴミ箱行きになります。でも全部がいくと思うと、だいぶ削減できたかなと思います。結構この作業が相当地味で意外に時間がかかるんです。お前暇人かって思われちゃうかも。な
ので時間のある土日とかに行ってます。結構ね精神統一的なメディテーション的な効果があったりなかったり、こんな感じ咲いてます。できました。こんだけかぶったので、食べ物も見えないし OK で、またそれから新聞紙を重ねで、最後に匂いが漏れないようにしっかりと覆ってで、もう一度お水をかけて完成です。ある程度だーっとかけて、はい、また来週で蓋をしっかり閉めます。はい、お疲れ様でした。こんな感じで毎週ミミズたちに餌をあげてます。で、さっきも言った通り、私は甘やかしタイプらしくて、きちんと細かく刻んだり、あとはブレンダーでスムージー状にしたりって手をかけてはいるんですが、基本的にはそこまでしなくても大丈夫みたいですね。生ゴミが小さい方が多分水たちも食べやすいと思うので、分解は多少早くはなるかなと思うんですけど、そこまでしなくても大丈夫のようですので、個人のお好みでいろいろ試してみてください。やっぱりそのミミズの質だったりとか量だったり、あとは与えている食べ物の種類だったりとか、その土地の気候とかで全然変わってくるみたいですので、私も初めてなのでいろいろ試行錯誤しながら、ああだこうだ調べながらやっているので、また詳しい方いたらアドバイスなんかいただけたら嬉しいと思います。感想や意見なんかもコメント欄に残してってください。では今回はこちらで以上にしたいと思います。で、今後はそのミミズからできた堆肥、糞とかですねをどうやって使っていくかとかを考えていきたいなと思ってます。じゃあ私はそんなに家庭菜園するタイプじゃないんですけど、これを機会に野菜作りとかね、ハーブ栽培とか始めてみてもいいかなと思ってるので、やってみたいなっていうのと、あともうすぐ3週間後ぐらいですね、一旦日本に帰るので、ちょっと実家でも強制的にミミズコンポストを作ってみたいなと思ってるので、次は日本バージョンも紹介できたらいいなと思っています。で、こんな感じでエコ生活に関係するような内容を動画として発信していきたいと思っておりますので、気になる方いらっしゃいましたら下の登録ボタンからチャンネル登録もお願いします。で、ミミズいけてるねって思った方、私もやってみたいなって思った方、ぜひライクも押してってください。それでは皆様が楽しい一日を過ごしていらっしゃいますように。で、次の動画でお会いしたいと思います。ありがとうございました。